はい、ということで次の試合が決まったということで1週間前ぐらいからやってしまうんですけれども、まあ、試合前どんなことをしているかっていうのを皆さんにぜひ伝えていければいいかなっていう思いがあります。1週間前ぐらいから言いますと特に特別なことっていうのはないんですけれども逆算していきます、はい、試合当日、試合前日が刺激入れ、2日前がレストっていう流れになってます。はい、でちょっと今日は軽く動きに来て明日刺激を入れる日になっておりますので今日は軽く動いていきたいと思います。一人でとても寂しいですけど頑張ります。奇抜ファッションです。ということで122本減ってきました。楽しくなっちゃってやっちゃった。ちょっとね風が待ってて向かってた感じしたんだよな。走りやすくはなかった。それでタイムが13秒3と13秒2だからまずまずじゃないかな。無風で11秒2ぐらい出ると思うんだよなこの感じだと。例えば11秒1とかうまくいけば11秒0ぐらいまで出そうな雰囲気はあるんだけどここから気持ちよく調整していきたいと思います、ね、明日は撮影もあるんでそれに合わせてしっかりも練習もしていきたいと思います。お疲れ様でした。お疲れ様、佐田さん。今日は普通にアップした後企画ではあるんですけれども、まあ、400m1 本行きました。状態めっちゃいいね。最近やっぱ一人で練習してることが結構多くて見てくれてる人がいなかったんだけどアップ時点で初めて服から徳田さん動くいいっすね。服のそれはマジマジで服のそれマジ辛口なんでマジで。そうだね、めったに言わないね。でも400でも一回の対決ということでまあまあなタイムでなので皆さんぜひ動画チェックをよろしくお願いします。そうだ、ね、めちゃめちゃいい勝負でした。競技会まで4日前だったので、はい、頑張っていきたいと思います。はい、ありがとうございました。ありがとう、ありがとう、ありがとうございます。あ、初めて褒められた服に。はい、ということで試合前日になりました。今日はね、撮影しに来てます。 YouTube 初心者かお前。はい、という形で昨日、一昨日は、レストになってます。これから夕方かな、夕方から夜ぐらいにかけてランニングスタジアムの方で最終刺激を入れて明日が試合という形になります。で、明日もめちゃくちゃ天気いいのでテンションはぶち上がっております。今日も頑張っていきましょう。明日俺試合だけど、なんか言うことないの。ということで夕方の練習が終了しこれから帰宅をするところです。最終刺激が終わりました。いいはずなんだけどやっぱり感染出てみないと結果は分からないので試しですね。まだまあ本番ですけどこれが最後ではないのでちょっと気楽に行きたいと思います。ちょっと明日の朝早いんで今日は編集なしで帰ったらすぐ寝たいと思います。帰ります。ビーフストロガノフうまっ。でも1110っていい数字だな。なんか11秒10とかでさ力みちゃいそう。彼女絶対可愛いだろっていうコメントに関してどう思ってた。嬉しい。よし、別に今回は発見じゃありませんよ。結構リアルに飲んでます。終わりました。あ、長い一日だった。結果は見ていただいた通りです。失礼します。
バリ落ち込むこれは落ち込むなぁ、ちょっとさすがに落ち込む。11秒35の時点でちょっとやばいなっていう感じはあったんだけど、11秒35の時プラス 2.0 だったんですけど、確かに吹き流しのとこは 2m あったかなって感じはあったんですが、スタートのあたりはちょっと向かってた感じがあったので、なんかちょっと 2.0 って表記されるのクソと思いながらも、まあまあでも出た数字が全てなので、まあ、そこは受け止めてっていう形にはなると思うんですけれども、なんだかんだ2は吹いてないっしょって思いながら35を引かせて2次レースに臨んでみたんですが、10時半にレースがだいたい終わって、そこから11、12、1、2って4時間ぐらい時間が空いたんですけれども、ぐだった感があって、そうですね、ちょっと集中力切れたっていうところもありましたが、すごい爆風が吹いてたので、大井さんで、まあ、11秒1とかうまくいって11秒0ぐらいで走って、まあ、気持ちよく帰ろうっていう魂胆で2次レース出たんですが、3-0、2分換算しても11秒6ですからね、ひどい疲れてても出すタイムじゃないですね。いやちょっと今回は落ち込みたいところではあるんですが、自分がターゲットとしてる試合が7月上旬から中旬あたりにあるんで、いやもういいスピード練習だったなって思って、次また頑張るしかないですね。いやでもこれは武田的にはね、100点満点中12点です。出来も良かったからね最近ので、自分で動けてるって感じじゃなくて、他の人に見てもらってっていうところでも、ちょっとなんか動きは悪くなかったと思うんで、そこでこのタイムはね、ちょっと落ち込むな。スピード練習はちょっと少なかった感じはありますけれども、間違いなく何かがずれてるはずなので、もう一回分析してちょっと修正して、7月中まで11秒0を切っていけるような形に持っていきたいなと思います。伝わります、皆さん、この僕の落ち込み具合いや悔しい、マジで悔しい、やる気なくしそうですが、落ち込んでる暇がないので、落ち込む暇がないっていうのはまさにこのことだなっていう今状況ではあるんですけれども、ちょっとどうにか修正していきたいと思います。1次レースに関してはちょっと皆さんご意見あったり、いろんな言葉欲しいんですけれども、ちょっと2次レースに関しては本当にちょっともう限界というか、その集中力切れたりとか、もう終始から力んですぐ立って、でもう僕自身全て悪いってことはもう自負しているので、2次レースに関しては慰めてもらって、1次レースに関してちょっと皆さんいろんなご意見あればちょっと欲しいなと思います。客観的意見もらえたらね、ちょっとまた変われそうなので、いや本当にこの走りを皆さんに見てもらえるだけが僕の今の生きがいなので、ちょっとまた頑張っていきたいと思います。やばい、このままじゃディズニーランド僕とヨシキに溺れはめになってしまう。いやマジで悔しいくっそ、いや久々だな。ギリだよ、ギリポジティブに考えれるのは、初戦が36で次35で30下がっちゃいないポジティブだよな。いやー風よ、風タイムも上がってますけど、風も上がってますから、またこれからスピード練習などなどいろいろやっていきたいと思いますので、皆さんこれからもご視聴よろしくお願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に、さようなら。 あ、こっちだ。ご褒美エビス、乾杯。ご飯を食べてなかったの？ああ。